忘れてしまいたいことや、どうしようもない寂しさに包まれた時に、男は酒を飲むのでしょう。飲んで飲んで飲まれて、飲んで飲んで飲みつぶれて眠るまで飲んで、やがて男は静かに眠るのでしょう。忘れてしまいたいことや、どうしようもない悲しさに包まれた時に、女は涙を見せるのでしょう。泣いて泣いて一人泣いて泣いて泣き疲れて眠るまで泣いて、やがて女は静かに眠るのでしょう。また一つ女の方が偉く思えてきた。また一つ男のずるさが見えてきた。俺は男、泣き通すなんてできないよ。今夜も酒を煽って眠ってしまうのさ。俺は男、涙は見せられないもの。飲んで飲んで飲まれて、飲んで飲んで飲みつぶれて眠るまで飲んで、やがて男は静かに眠るのでしょう。はい、こんばんは。今夜はね、久しぶりに酒と涙と男と女を歌いました。さて、今日もね、YouTube でライブ配信しましょう。ね、今日少ないから急ごうね。急ぐ急ぐ。ああ、いいんだ。この生存確認ね。2023年11月の13日、月曜深夜。叩けボンゴ、響けサンバ、踊れ南のカルナバル。誰も彼も浮かれ騒ぎ、光る汗が吐き気飛ぶ。熱い風に体預け、心ゆくまで踊れば、波も歌うよ愛のサンバを。胸に溢れるこのリズム、オレイオレイ。
マツケンサンバオレイオレイマツケンサンバ恋するアミゴ踊るセグリータ眠りさえ忘れて踊り明かそうサンバビバサンバマツケンサンバオレイ叩けボンゴ響けサンバ踊れ南のカルナバル夢のように時は過ぎて弾む南の恋の夜焼けた素肌肩を抱いて愛をささやき踊れば白い渚に恋も輝き風に誘われ歌い出すオレイオレイマツケンサンバオレイオレイマツケンサンバ恋するアミゴ踊ろうセニョリータ眠りさえ忘れて踊り明かそうサンバビバサンバマツケンサンバオレイオレイ。はい、こんばんは。今夜はねマツケンサンバ2を歌いました。2023年11月の13日月曜深夜の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく、生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。はい、こんばんはね。夏さん、こんばんはね。どうも、うん。じゃあ、回すもんは。今夜、マツケンサンバね。回すもんはね。マツケンサンバ2。叩けボンゴ、響けサンバ、踊れ南のカルナバル。誰も彼も浮かれ騒ぎ叱る汗がはじけ飛ぶ熱い風に体預け心ゆくまで踊れば波も歌うよ愛のサンバを胸に溢れるこのリズムオレイオレイマツケンサンバオレイオレイマツケンサンバ恋するアミゴ踊ろうセニョリータ眠りさえ忘れて踊り明かそうサンバビバサンバマツケンサンバオレイ叩けボンゴ響けサンバ踊れ南のカルナバル夢のように時は過ぎて弾む南の恋の夜焼けた素肌肩を抱いて愛をささやき踊れば白い渚に恋も輝き風に誘われ歌い出すオレイオレイマツケンサンバオレイオレイマツケンサンバ恋するアミゴ踊ろうセニョリータ眠りさえ忘れて踊り明かそうサンバビバサンバマツケンサンバオレイ。はい、さてもうそれで歌はこの辺にして大丈夫一杯飲もうね。今日は暑かんのもう今日暑かんだ寒かった買ってきたぞ殺し。今日暑かな、今夜暑か。もう日に燃えちゃった、急ごう急ごう。でも、とっくりがね、水入れて、ね。全然温まってすぐ噛んできるようにね。はい、今日は掴んだ。本日開封注釈パック、注釈どんぐらい持つかな。これ使うまた、うん、使うますだろうね。使うね。2回分は肉、うん、どうも、かつみさんこんばんは。寒くないよ、うん。昨日ちょうどした髪型ね、ずっとこの髪型なんでね、うん。今日は暑くなきます。もう10月、11月も半ばだもんな。そうだよな。今年東京どうかな、寒い時はさ。2月の間に1分だよね。うん。分な時はさ、1月の半ばとか2月になってどうなるかな、今年はな。
草だつか。冬場飲むとね、飲むじゃないの、あったかいのね。寒い時はやっぱり。ああ、体だけ。鍋の時とか別に冷たいのいいけどね、今日鍋じゃないからな。日本酒、つけてくんね。今日は日本酒だ。ごめん。今日はサバ焼いたやつだ。今日はサバの焼いたやつ、うまそう。やかさんどうもね。今日は塩サバ、うまそう。で、扱いも関してます。うん。うまそうだ、塩サバ。うまい。ご飯の数にこれだけでもいいよね。おろしない、今度焼いただけ、めんどくさい。うまい。ココさんどうもね。アルバイトじゃないよ。塩サバや、サバ焼いたやつ。うまいね。サバちゃん。うん、うまいね。もう沸いてると思う。じゃあ、もう、持ってこうか。やる前から、あれ、お湯につけといたら、すぐ温まる。はい。いきます。今日は缶だけだ。ごめん。はい、乾杯。はい、じゃあ、2本も使う、2本。900だから2本で360か。2本でやめとこうね、遅いからね。これで、あとまた明日行こう。それでは2本目ね。今日は暑かんです。2本目つけとく。本日は塩サバ焼いたやつ。塩サバの焼いたやつと熱燗です。塩サバ、うまい。どうも。飲むよ、お酒飲むよ、ね、ずっと見てる人分かるよね。うん、1年間見てる人はね。うまい。やっぱさ、本州系はやっぱあるよな。うん、魚いいね。まあ、ビールでもいいけどね。うん、まあ、サバ、まあ、うまい。まあなし、うん。
遅いからね。夜明けで仕事なんでね。うまい。ああ、サバは美味しいね。サバは足が速いから塩サバにするんだよね。自然よ。川の前のここもうまいんだよね。黒いところね。魚をつまみながら。仕事なんだよね。じゃあ最後に曲歌っておしまい。はあ、今日どうかな、それ多少それてるね。今日ご飯のことでもいいかな。これ帰ってくるとね、ご飯大変なんで、作ってるだけで30分かかるからさ、新鮮だけでも30分。あ、めんどくさいんだ。うまいよね、うん、じゃな。文化サバってあんまり言わないのかな、文化サバね。うん、塩サバのこと一般でサバをさ、白いて干したやつね。うん、塩しって。文化サバっていうのが今はね、塩サバって文化サバのことだからね。うん。僕20代ぐらいの頃はよく言ってたんだよね。うん。矢川さんわかるよね、あれね。同性だと思うんで。わかるよね、あれ。塩サバのこと文化サバっていうんだよね、文化サバね。サバを白えて塩振って干したやつね。うん、あんまさ、今スーパーでも見ないよね、あれね。ほん、うん、30年前もっと見たけど、文化サバって文字ね、あんま最近見ないね。うん、若い人使わないのかな、文化サバって。サバ、文化干しって言ってね、サバはね。まずこれ反対側、これがうまいんだ、皮まだいったね。皮がうまいよね、みんな。そうね、皮の周りが油ってうまいんだよ、これ。うん、うまい。やっぱあすか、この間、ね、この間の日のチャンプか、昨日、おとといね、あれ。あれも500円のパック持ってったけど飲まなかったね、あれ。結局ビールだけで終わっちゃったな。うん、まあ。よかったな、あれ。この間の巻きそば、あれよかった。うん、手頃でいいよ、あれだ。30センチぐらいまでなら入るからね。市販の巻きだとちょっと出ると思う。でも、市販の巻きだったら半分によればもう大丈夫。ないな、僕そこまでわかんない、それは。うん、文化ハゲってわかんないな、僕。あ、そんな昔はわかんないな。ちょっとほんと文化、ご飯炊くのは文化鍋、結構昔はあったんだよね。ご飯炊くのは文化鍋って言ってね。包丁、文化包丁ね。今三徳包丁って言うんだけどね、三徳包丁って今安い包丁ね、家庭で使うようなやつ。今、三徳包丁って言ってるやつ。ちょっと前はさ、文化包丁って言ったんだよね、あれね。昔は何でも文化だったんだよね。そうだよね、私、そうだよね、今。三徳包丁とか一般的な包丁ね。あれ。
ちょっと前は文化包丁とか言ったんだよ、あれ。みんな文化の昔はね。40代ぐらいのだってわかるよね、20代、40代以上だったらね、20歳前後の頃は、心の思い出でわかると思うんだよね。うまい。うまい。ほんと皮の周りうめえ。2合目いこうか、2合目。2合目持ってくる。おしまい。今日は8か2号。やっぱぐい飲みよりもコップがいいよね、とっくりのまんま。ぐい飲みでちょびちょび飲むよりコップに開けて飲む方が好き、僕は。万能包丁というね。なんだそれは、そこまでわかんない、文庫またと。今日は伊集院さんだよね。まあ、やっぱり本当顔の周りも、顔の周り最高。顔の周り最高だよな。おしまい。本日は塩サーバー焼いたやつ。うまかった。じゃあ、つか。ああ、うまい。ほんと皮の周りうまいわ。この間、ずいぶん前にあれ。買ったやつのあれ。買ったあれ。ネットで買ったやつね。まあ、冷凍室にあってっから、ね、たっぷりある。安心だよ、なるとね。スーパーいろんな時でもね、今日も呼んなかった、あれ。あったからね、買い物楽だよね。あれ、冷凍庫に入ってるの分かるとね。別に、だって僕、エンタメじゃないからね、つまんないから、このんだったらもう。エンタメじゃないんで、僕、生存確認なんで。あ、でも、マサさん、どうもね、今日は熱燗です。2合目。もうこう飲むことはいい。とっくりでさ、燗してさ、おちょこでちょびちょび飲むのより僕はね、とっくりで燗して、そのままコップに開けて飲むのがね、いつもどこれが好き、僕は。まあ、こういう飲み方。自慢ね、ありがとう、すごいな。自慢か、女子大生付き合ってんのか、すごいな。って言えばいいんだ、臭って言えばいいと思うよ、臭いよって。使わないね、僕、洗剤しか使わないもんな。おしまい、そうなんだ。もう。まだ1回分ぐらいあるね、もう。2個飲んだんで。500円そうね。2個ちょっとある。いや、これ買ってきた。終わったのか。
ラメってなんだ、ラメって。ラメ。私は朝寒かったけどね、よかった。昨日はさ、あれ、早かったからさ、橋渡った後、町に戻ったからね、楽だった。町に戻って、早かったね。昨日はさ、休みだったからね、橋早く終わったでしょ。あの後ね、10時ぐらいに町に戻って。楽しいことするんだよ、楽しいこと。ね。具体的には言わないよ、それね、楽しいこと。楽しいことをするんだよ。若い子と二人で楽しいことね。具体的にはそういうもんじゃないから、それは。楽しいことね。若い女の子と二人で楽しいこと。どんなこととは具体的にはそういうもんじゃないよ、そういうのね。楽しいことね。楽しいことをするんだよ。若い子と二人で楽しいこと。ウインクの女の子でしょ？ウインクのね、ウインクの女の子。ね、合ってるね。ウインクの女の子。合ってる、ウインク。合ってる、それ。ね、ウインクの子。どっちかどっちかって、それはちょっとね、辛いけどね。どっちかそれは自信ないけどね。しょこちゃんとさきわかるね。さきこちゃんね。ちょっと顔と名前は一致しないかもしれないけども、名前はわかる。それは可愛いな。わかるかしんないウィンクなんかな。ショコちゃんはお前一人だね、結婚してないんだね。ショコちゃんはね、結婚したけどね、あの子ね。南野陽子ちゃんのドラマの主題歌で売れたんだよね、あの子ね、ウィンクはね、確かね、愛が止まらない。そうだよね、確かそうだよね、あれ、ウィンクって。南野陽子ちゃんが主演のフジテレビのドラマだったっけ、あれ。ね、あれで、ね、売れたんだよね、最初ね。止まらないね。まだ寂しい年退場で、もうつるに結構、メジャーになってね。これ合ってるね、この曲ね、確か、ウィンクってね、南野陽子ちゃんの主演のさ、フリーテレビのドラマの主題歌でね、売れたんだよね。思わないです、別に。結婚したと思わないし、僕大って。生きてるだけで、結婚したと思わない。生きてるだけで幸せなんで、僕は。結婚したと思わない。結婚に幸せを求めてないから、僕はね。結婚したと思わないから、しょうがないね。根底からか 崩れちゃう部分は 一人でいいです。結婚したら作りたいと思うかもしれないけど、結婚したらと思わないんで。クソみたいな女とは結婚したくない。あの後言ったら突っ込むとこ？僕はその、あの後言ったら突っ込むとこ。言いようがないよね。単純にあなた言われたらね。単にあなた言われたらそれしかね、そうでしょ？あなた言えば突っ込む場所？じゃああなた言うそれが思いつかないね、あなた言ったらね。いろいろ突っ込むにもいろいろあるからね。まあ、どっちにもあなた言えば突っ込む場所。あなた言ったらそう。それが、下がってもんですよね。
子供たち有名人で言ったらさ、あれ、古田さんとかそういう野球選手多いね、あれ。古田さんとかイチローさんとかにね、結婚した子供いないもんね。奥さんが結婚、結構ね、30過ぎて結婚して、それもあるかもしれないね、あれ。古田さんも、イチローさんもね、結婚した相手がさ、もう30代だったからな。出産にはちょっと遅かったからね、それもあるんだろうな。どうも、パースクさんどうもね。よく女性が出産の時は出産に適齢は二十歳前後と言うもんね。でも実際二十歳前後じゃなかなかね、出産難しい今。だから少子化なんだよな。20代後半はもう遅いから、ほんと。若い人が行かないんだろう、きっとね。需要がな、ね、だから、単純に、そうでしょ。需要が進んだ、なってんだろう。一人で仕事してる人が多いってことかな。誰かさんみたいに。誰かさんみたいに一人で仕事してる人が多いんだろうね、きっとね。今日は扱うおぎごになりました。翔さんまでね、今夜この辺で乗るね。もう遅いからね。遅くにありがとうね。おやすみなさい。今夜この辺で乗るね。生活保護じゃない、働いてますよ。今夜おやすみね。また明日ね。遅くにありがとうね。ありがとうね。勝美さんに、やかなさんに。パンスケさん、皆さんどうもね。じゃ最後はこの歌で見よう、今夜はこの歌。風に戸惑う弱気な僕、通りすがるあの日の影、本当は見た目以上涙もろい過去がある。止めど流るさやか水よ、消せども許る魔性の死よ。あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう定め。そして風まくせ、オンマイデスに、涙枯れるまで、見つめ合うと、素直に、おしゃべりできない、津波のような、眩しさに、愛の、怯えてる風、巡り会えた時から、魔法が解けない、鏡のような夢の中で、思い出はいつの日も雨。夢が終わり、目覚めるとき、深い闇に夜明けが来る。本当は見た目以上、打たれ強い僕がいる。泣き出しそうな空眺めて、波に漂うカモメ。きっと夜は情け、Oh, sweet Mary。旅立ちを胸に、人は涙見せずに、大人になれない。ガラスのような恋だとは、愛の気づいてる。身も心も愛しい人しか見えない。張り裂けそうな胸の奥で悲しみに耐えるのはなぜ。見つめ合うと素直におしゃべりできない。津波のような眩しさに愛の怯えてる。巡り会えた時から死ぬまで好きと言って、鏡のような夢の中で微笑みをくれたのは誰？好
きなのに泣いたのはなぜ、思い出はいつの日も雨。今夜の最後は津波でした。おやすみなさい。ではまたね、うん。また明日。掲示板なんて嘘に決まってんじゃんね、あのね、見てないけど。またおやすみね、うん。ありがとうね、うん。ありました。最後はこれで。希望の話を。夢を乗せて走るシャドウ、明日への旅、通り過ぎる街の色、思い出の日々、恋心なぜに切なく、胸の奥に迫る、振り返るたびに野バラのようなベイビーラー、遠く遠く離れ行く、エボシライオン、My love is you。 舞い上がる蜃気楼、巡る巡る忘られぬメロディー、ライオン、My oh yeah。 こんなフォーこんなランホーツデイ、オーオー、完成の歌よ、黄昏れよ、ためらいの幹、波の音は恋もブルー、愛しい君の名を誰かが呼ぶ、ため息の中にどのかな憧れが寄り添う、愛されるために羽ばたくようなベイビーラー、熱く熱く込み上げる涙に、 Oh my love is you。 戯れの放射線、揺れる揺れる面影は悲しく、 Oh my oh yeahワンフォートナイト、オー、情熱の重さは夜の何にさまよう、夏の詩は陰ら、オー、遠く遠く離れゆく、エボシライオン、マイラビーズユー、舞い上がる蜃気楼、ディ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 、オーマイオーイエイ、レッツミーラフォートデイ。はい、最後はね、サザンの希望のだけでした。ではまた今夜、またこの辺で、また明日ね。